たします。23時45分発名古屋方面9073便は4番乗り場そんなD の12。あっちや。ご案内いたします。23時50分発長岡新潟方面新潟15便は A1 番乗り場より仙台方面ドリーム仙台新宿横浜15号は A2 番乗り場よりなんだ上田方面ギルキンウェイ新春111は A3 番乗り場より大阪方面先週エコノミー951便は A1 番乗り場より名古屋方面桜 NA19R 便は A2 番乗り場より栄名古屋方面平倉の AR215 便は A3 番乗り場よりはい、スマホを立ててください。スマホを立ててこちらに向けてください。スマホを立ててこちらに向けてください。こちらに。はい、8の D です。はい、6の C です。上の場所を伝えてください。はい、スマホ。ここです。接種ありがとうございます。
はい